はようございます。すごい遅くなっちゃった。おはようございます。おはようございます。今日は5月11日、なぜかというと7時11分だったか、それ読んじゃったんですね。5月11日水曜日です。おはようございます。なんか一応晴れてますね。なんか天気予報は曇りですけど、ちょっとなんか昨日配置をいろいろ動かしたんで、なんかあの現状復帰ができなくなっちゃって遅くなっちゃいました。そして音がなんかちょっと合ってんのかな、これでっていう感じ。あ、ちょっとこうなのかな、すいません。そんな感じ、なんかちょっと微妙にいろいろ違ってますね、部屋が。そんな感じでございますが、いかがですかね、皆さん。まあ今日も今日でまたあのいろいろ出かけますんで、ちょっとあのだらだらしたくしないようにしたいと思ってますけど、なんかそういえば昨日、なんでこう場所を動かしたりしてたかっていうと、あのある方に頼まれて、なんかちょっとしたこう休憩時間みたいな、イベントの休憩時間みたいなとこに、あのズームのとかね、そういうのの、 あの待ち時間とかに、音楽流しておきたいので、なんか即興で、15分バージョンと30分バージョンが欲しいって言われて、でもう撮ってあったんですよ。なんだけど、なんか昨日なんかちょっと変わったとか言ってたじゃないですか。力の抜き方っていうか、あの微妙な話だけど、ちょっと弾き方が変わったから、なんかそうするとなんかちょっと前とあの人ってね、毎日変わるから、それでなんかもう一回ちょっとそれがやり直したくなっちゃって、それでなんか撮り直したりしてたんですよね、そのピアニーノと普通のピアノと。そしたらなんかやっぱりちょっとなんかが違うかな、なんかテーマが何だったっけ、輝く命みたいな感じ、そういう感じの、なんかだから生命力あふれるみたいな感じのなんかテーマでって言われて、でなんかでも確かに即興とかそれ毎日やってるとやっぱ定点観測みたいになるから、ちょっとしたことでなんか変わりますねとかって思ったっていう話でした。なんかちゃんと聞いてないんですけど、でもまあなんかそういうやってて違ったなと思って、同じですね。だから一つの1音のタッチが変わると30分丸ごと変わりますよね、当たり前だけど。そのなんかそこの、そのレイヤー次元っていうか、そのね、なんか変わるなと思って見ましたっていう話でした。なんかそういうなんか作業用にお使いいただけますみたいな感じでアップし、せっかくだからアップしようかなとかちょっと思ったりしたんですけど、それ昨日ねやって、ということで、じゃあ行きたいと思います。お願いします。
終わりました。ありがとうございました。ってかなんか水中って感じでしたね。かあのいや別なんかあんまりあのあれですけど、そう私はあのダイビングとかしたことないんですけど、スキューバーダイビングめっちゃやりたいやりたいけどそんな感じ知らないけどねでしたけど、そうですね、なんか特にないんですけど、なんかないですよねってまあね、あの日々変わりますよね、いろんなことがね。なのでまあやっぱりわかんないですね、なんかあの決めつけない方がいいっていうかそんな感じでいますかね。だからなんかなんて言うんだろう、あんまりこう何かをがっちり握ったりこだわん、まあその人のやり方でしょうけど、なんか私の場合はすごい流動的ですね。だからなんかそうですね、例えば何か提出するとか何かの曲を弾くとか何でもこうね、端からこう細かくこうきちんと完璧にしていくっていう人もいると思うんですよ。一個ずつ積み重ねていくっていう、それの方がいいのかもしれないけど、その私の感じだと、その時パーフェクトのやり方があって、その時のベストのやり方があって、それで端から攻めていくっていうのも固めていくっていうのもあると思うんだけど、なんか私の場合だとそのベストのやり方が日々変わっちゃうんで、日々どころかちょっと前とすぐ変わっちゃうので、そうするとなんていうのかな、全特会みたいに、全特会っていうか、その変われば全部一瞬で変わっちゃうけど、すごい流動的な感じだから、なんかこうアバウトにこう全体としてこう暫定的にっていうか、一応なんかなんて言うんだろうな、な感じで、そうでもないかな、なんかわかんないけど、それでそんな感じ、それで根底が変わっちゃうっていうか、だってなんか何で言ったらいいかな、そうだな、ちょっと難しいけど、例えばちょっとテクニックが変わっちゃったら全部変わるじゃないですか、弾き方が。だからなんかパーってこう塗り替わっちゃうみたいなことがしょっちゅう起こる。なんかね、パソコンとかだったら一瞬でこう色変えられるじゃないですか、ある例えば絵があったとしても、そういう感じであって、なんか一つの音に対してあって思うと、もうまあなんかその前のやり方がもうできなくなっちゃうみたいなことってありますよね。なんかね、なんかまた最近なんかすごいちょっと分かりにくい話ばっかりしてますけど、だからなんかそこに今持ってる持ち札だけで明日も別の持ち札がパッて来るっていうことがよくあるから、それの可能性を思いつつみたいな感じですかね。よくだから最後まで分かんないですよ、本当に。だからマラソンだったら40キロからですよって思ってますけどね、何でもね。だってそこでなんかあってなったら全部塗り替わっちゃうこともあるし、とかそうじゃないこともあるので、
それはそれで、それはそれでなんか、その時なんですよね。その瞬間を、だからなんかそういうことなんだな、そういうことなんだなって先に言ってもらったけど、その瞬間、例えばたまたまそれが本番って言ったら、その瞬間を切り取ったものが本番なだけで、なんかある通過点に過ぎないんですよね。だからなんか、あ、そうですね。だからよく言ってるそのすごい人たちっていうか、天才じゃなくてもそのすごい人たちのパフォーマンスって、なんかまあ人にもよるけど、例えばオリンピックとか一瞬にかけるみたいのもあるけど、その平常と、でもオリンピックの人もそうだと思うけど、平常とそれか本番の差がないっていうか、そのだから本番めっちゃ抜いてるっていう風にも言えるかもしれないし、日常も本番の舞台に乗っちゃってるとも言えると思うんだけど、っていう、なんでそうなるかっていうと、こういうことなんですよね。その、なんていうか、ずーっとこう、なんていうのかな、流れの中で、進化していく流れの中にいることが面白くて、でそれは別に人が見てようと見てないと関係なくって、でそのたまたまある瞬間にパシャってシャッターを押されたとか、たまたま人が来て聞いたとか、そういうのがあるぐらいで、その時の価値が同じなんだろうなとか思ったりしましたね。だからやっぱり前は全然違ったなと思って、その前はって今もそうですけど、その完全に切り離れてましたね。その晴れとけじゃないけど、そのなんていうのかな、その晴れの舞台と日常とか、なんかまあわかんないですけど、とは言ってもね、全然違うことは違うけど、そんな感じですね。なのでまあだから断言できることなんかないみたいな感じですかね。だって本当に違っちゃうからね。昨日これと思ってたやつはもう次の日は違うから、そんなそういう感じで、その最新ので生きていくしか、だからやっぱりなんか毎瞬違うんですよね。本当は同じだと思ってるけど、新しく同じ自分がもう一回出てきてるだけだから、そうですね。だからまあ毎回だから2つ、やっぱりいろんなことが相反することが、矛盾することが共存してるんだっていうことを、それはすごい思う。共存してるんだっていう、つい近視眼的にどっちか取っちゃうんですよね。その気をつけることとかでも、どっちかっていうか、どっちかどころかいっぱいあるのの、なんか一個っていうか、だからなんかあらゆるなんかこう可能性でもなくて、同時に例えば考え方じゃなくても、その動きとしても、私が今立ってるっていう時には、あらゆるなんかいろんな作用の、まあ、集合体として立ってて、筋肉とかなんかいろいろなことので、そ一個のことじゃな、当たり前だけど、そういう感じでなんかなんかそれはそうなんだ、ただ引くって言っても、そこにほんと矛盾する動きが同時に、だから例えば呼吸だったら、吸うと吐くは相矛盾する、相反するとも取れるけど、なんか同時になんかこう互いを支え合ってるみたいな感じがするなとか、
なんかでも呼吸ってやっぱりすごいなと思って、全て呼吸に例えられるなと思ってますけど、タッチとかも引くっていうのもあのなんか呼吸を内包してるような、だからやっぱり相反する陰と陽が両方あって、なんか相殺されてゼロになってみたいなところから、だからやっぱあうんっていうかね、全部つながりますよね、なんかね、そうなんですよ。だからそうするとなんか我がなければないほど、あのやっぱり我が近視眼的になっちゃうし、思い込みとかっていうと、まあ色目がね、それでなんか私はこれしかできないとか、私はこれがないからこういうやり方しかないとか、それってやっぱり昨日はそうでも今日は分かんないとか、そういうこともあるから、毎日チャラにする、チャラにするっていうか、本当はチャラになってることに気がつくっていうか、そんな感じもあるかなと思ったりですかね、今思ってることは。だからあんまりなんかね、あの思考でこうなってるこうなってるこうなってるって、あの覚書みたいに、あの注意点とか決めすぎると、あの見落とすんですよね、なんかあの見えなくなっちゃうっていうか、あのそんな感じもあるから、やっぱりなんかちょっとあのよくね、ふわっととか言うけど、そのそうなんですよ、それがゾーンなのかもしれないですよ、拡散集中とかいうのって、あの一個にフォーカスしちゃうと、あのそのフォーカスしたもの以外がすごいこう異常に薄くなっちゃうんで、そっちに行く、だからあの均等にあの行かないから、当たり前でフォーカスだから、そうするとあのそれは集中ではあるけど、あの一点集中 で一点集中もまあ必要ではあるけど、生き抜くみたい なんか やり抜くとかパフォーマンスとかなった時には見えない、なんか目くらめっぽうみたいになっちゃってて、その状況が、周りの状況、あらゆる状況が見えてないと、本当は最善の一手って選びようがないじゃないですか。でそのだからなんかスポーツの人とかみんなゾーンっていうのは拡散集中でしょ、拡散集中っていうのは全てに拡散だから、その360度っていうか、そのとまでいかなくても、あの一個にフォーカス当たんないで、なんか全方位に均等にフォーカスがいってるみたいな感じで、なんかの状態から、なんかあの弾が止まって見えるとか、後ろの敵が見えるとかって、そういうのじゃないですか。だけどそれってそうだから、それがなんか目覚めた状態とか気づいてるとか、そういう感じだと、なんかヒントとかにも気がつくとか、なんか誰かが何気なく発した一言がすごい貴重なメッセージだったとかに気がつくとかも、そういう感じで、なんかに一点だけフォーカス当たっちゃうともう聞こえないとかあるかもしれないし、そんな感じのことをなんかいろんな誰かが言ったこととつなげたりとかいうのが好きなんですよね、私が。そういうだからまあゾーンってそうだな。だってなんか集中と何ていうのかな、集中の逆がなんか分かんないけど、散漫しかないとしたら、集中とあとなんかただのリラックスだったら何にも気がつかないですよね、なんかあの拡散だけになっちゃうから、それがだから本当全部一緒ですよね、弓と禅の構えとかで、その拡散集中したい時にどっかに力みってやっぱり思考と
直結だと思うんで、どっかに力が入ってるっていうのはやっぱりゾーンじゃないですよね多分ね、とかそんな感じのことを考えたりで、なんでそういうことを言ってるかっていうと、たまたまね、その空間の音とか言い出すと、もうゾーンやるしかないってか、なってるか分かんないけど、やっぱり拡散してこう本当にフォーカスしちゃったら、私のことになっちゃうじゃないですか。それで私完全に抜いて、でどっかから来るとか何かから来るとか、たまには例えばここで話してたことがなんかそこの空間になんか刺激みたいに入って、そっから出てくる音とかもあるけど、どっちにしてもそれも私からじゃないから、そうするとものすごいなんかそれがゾーンかわかんないですけど、そのだからやっぱり私にとってはやっぱりこのね、わけのわからない即興をやり始めたってもの本当に大きいんですよね。これがなんかなんていうかなんていうの分かれ道だった、分かれ道、あの瞬間にちょっと頭おかしいなと思ったけど、なんだかよくわからないし、しかももっと前だともっとわけわかんないかったけど、まあそれしかなかったんですよねその時ね。でもやっぱりそれはなんかそれがいいかわかんない、これ今がいいかわからないけど、とりあえずそれがなんか一番私の生活とか人生とかなんかは一番先に先行してる、なんか一番なんか先をそれが言ってて私の中では、でそっからなんか教えてもらってとか、そこで気づいたことをこう日常にこうダウンしてくるみたいな感じで、だからクラシックの曲とそうだな、なんか一つの課題としては、いやよく言われる、もうずっとそうだと思いますけど、そのクラシック弾いてる時と即興と全然違うと。でそりゃそうですよね、その答えがない、合わせに行ってないから、命の発露みたいになっちゃうわけですよ。それでそうするとやっぱり抵抗がないし、だからそういうなんかちょっと透明感とかいろんな意味でその摩擦がないし、音に合わせに行ってないから、だからそれは違うけれど、それだけがいいとはやっぱりなんていうのかな、やっぱりね、グラウンディングしないっていうか、まあ、しなきゃいけないか分かんないけど、なんていうのかな、やっぱりちょっとその綺麗なとこだけみたいになっちゃうんですよ。でなんか人間、やっぱり人間っていうなんかこうドロドロとかがあってこその美みたいのもあって、でやっぱなんか薄いなとかいろんなことを思う。だからまあそのだからやっぱりその即興も変えたいし、で普通の曲も変えたくて、まあ、両方がそれこそ陰陽で統合されればいいんだと思うんだけど、でその例えばね、そのお香でも本当のすごい香りを作ろうと思ったら、いい匂いとか好きな匂いを集めてたら薄いって言ってダメなん、薄っぺらいというか軽いっていうか、それでそこに本当は自分は好きじゃないとか、これいい匂いじゃん、これが本当にいい匂いなのとか、いい匂いとはとても思えないとかいう香りを忍ばせることによって、なんか化学変化みたいなのが起きて、おーっていうような、なんかこう一ランク上の香りみたいなのが生まれるっていう話を聞いたんですけど、まあそういうのにも近いかもしれないけど、なのでなんか
普通ので、即興って別にあれがないから、その何月何日までにこうしなきゃいけないっていうのがないから、それこそ即興に関しては本当に流れるこう常に移り変わっていくものの、その日の瞬間を聞いた人はそれとしか言う、その日の瞬間録音したやつみたいな感じになってますよね。それでそうじゃなくて、その普通の曲は何月何日までこれを 弾けるようにしなきゃいけないっていうゴールから行くっていうやつやってるんですね。そうするとそれにそれをどうするかっていうヒントとして、あの即興でなんかあのやっぱり毎春新しいから新しい弾き方とかが、あーまあどっちかとも言い難いけどとか、なんかそっちをヒントにあの攻略するってあるんですよ。めっちゃあるんですよ。だからあの例えばすごい痛くなるってかとかとか、あと難しいとかいうとこを、って言って、即興だったらどうやって弾いてたっけなって言って、その手の形とかで、あこんなに抜いてるみたいなとか、なんかそうするとそれをこっちに当てはめると全然違うわみたいなやり方とか、なんかそになったりとかね、そういうのもあるけど、そうするとそのなんかね、なんか面白いんですよ。その即興に出会ったことで、あと即興つながりで、即興つながりじゃないか、でもまあ即興つながりかもしれなくて、即興があったから細々ピアノが続いたんですよね。で細々ピアノが続いたから北軽井沢にも行ったんですね、ギリギリやめずに。で北軽井沢でそれピアニーノに出会って、ピアニーノがめっちゃ大きいんですよね、やっぱり。いやすごい大きいなってまた思ってますね。その弾き方を言ってくるから、その弾き方嫌だって。でそうするとその弾き方がやっぱりいつの間にかこう身になっちゃったやつとかを、あの普通のピアノでも使うようになると、やっぱりなんかちょっとそう、まあ統合されるといいけどとか、なんかそんな感じになったりするので、まあね、という感じで、まあ最終的にはあの全ての曲は作曲家が生んだ瞬間は即興なんですよ。あのそんな思考で積み立てて作ってる人なんてあの残んないですから、そんな曲は。だからやっぱりどっかからのっていうか、どっかからっていうか、そのよくね、なんかあの上から下ろすとかみたいな言い方もあるけど、でも上から下ろすって変だけど、もうちょっとこう説明変えると、多分ものすっごく感度がいい人が、その宇宙の法則みたいな、あのその例えば星の配列にしろ、あのお花のこう渦にしろ、なんか F 分の1の揺らぎかなんか分かんないけど、そういうのにしろ、そういうのをあの、まあ、超頭いいとも言えるし、超感度がいい人がそれをなんかに気づいて、で それに基づいて作曲すると、結局そのなんか自然の法則とか宇宙の法則って、神がいるとしたら神がこの世を作った法則じゃないですか。だからその同じ法則が使えた人とかがバッハだったり、ね、ベートーベンだったりとかするんだと思うので、その人たちが即興をやったところまで一緒に、あの遡ればられれば、弾く人が既存の曲をゴールに向かって、あなんていうのか、ゴールを目指して弾くとか言うんじゃなくて、あの生まれて初めてその曲がこの世に生まれてきたところに立ち会うみたいな感じでバッハとか弾けたら絶対違うだろうなとか思ったり、まあね、尽きないですよね、そういうね、面白さ。だから一生遊べるなと思ってますけどね、っていうことでした。なんかちょっと取り留めがないこのなんかこの話ね、すいませんって感じ、あの何にもないところから言って、とりあえず強引に結論付けるみたいな感じですねということですね。じゃあ終わりたいと思います。今日は5月の11日水曜日です。今日明日はなんか天気になっちゃって晴れになってほしい、明後日は雨が出てるんですけど、
晴れになってほしいみたいな、絨毯変えるからみたいなことを願いつつ終わりたいと思います。では今日が素敵な一日でありますように。ではまた明日の朝に。ありがとうございました。毎朝本当にありがとうございます。もう皆様のおかげでどれだけ私があのいろんなこといただいてるかもって感じでございます。引かせていただいておりますって感じです。ではまた明日の朝に。失礼します。ありがとうございます。